よし、対戦やっていきます。噂はなるつみはレゴバ8輪か、まあ、いけるかな。鈴木博士が打率によりゴバチリン抑えれると思うかな。抑えれるかな。中日ドラゴンズのゲームを解説は小宮山悟さん、鈴木博士さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。これで噂は小宮山さん、通信も小宮山さんが現役時代投げやすい球場、投げにくい球場ってのはあったんですか。あの広い球場は投げやすい、ホームランを打たれるのだけは嫌でしたから。通信もない球場の広さ、小宮山さんは気になったようです。通信もナックルカーブ、カーブくらいか、ボール、いいところへ決めてきます。はあ、マジでやだ。通信も、通信もうっとし、あ、ダメ、サードゴロは西村、アウトワンアウト、遅いな俺普通に。全然遅かった。木下、噂はまずは先頭バッターを打ち取っています。ボー、うわっ、これストレート、ストレートツーシームか、それが変化球か、フォーク、あ、ダメ、ファウルになります。はい、ちょっと早いな俺。あ、うわ、終わった、あ、怖っ、ツーシーム、やばいな。あれ、あ、マジで危なかったな。ワンボールツーストライクです。ボール見逃してた、あー無理、普通だ俺。打順は3番柳田、ツーアウトランナーありません。中村なー、落ちる球な、無理なんだよな。ボール、あー無理、サードゴロ、一塁アウト、スリーアウトです。あ、これダメだ、普通ツーシーム、フォーク、ストレート、ダメだ。さあこれからドラゴンズが守備に行きます。ボールもな、2極目かな、全然だもんね今。そしてバッターは柳田、相手を0点に抑えて、これから1回の裏に移ります。でこの通信ファースト、相手が打てるかどうかなんだよな。ボール逃げくる、あるよ、ボール、あ、ボール、膝元をつきましたが外れました。ボール先行です。ストライクゾーン入るよ、入った、うん、絶妙のコントロールですね。インローのストレート、力のあるボールです。通信相手打てるのかなこれ、あーやばい、全く変ね、はい、ストレートわずかに外れて、一旦カットボールやってくるか、インハイカットボール入ってくれよ、ボールの間にはなんないで、オッケー、インサイド落ちました、怖っ、ツーシーム、さあどう、あー終わった、入った、あーやや、ツーシーム、ガッツリ打たれた、ずれー、ツーシーム、普通にアウトロー打ってくるか、オッケー、ファーストフライ、なんで、あーどうしようかな、この陣出すか、超えるか、松山、松山いけるか、本当に松山信じてる、松山フォーク球、松山はあいつ自身を打ててるからさっき、フォーク球、フォーク抑えろ、松山の松山でちょっと中心を見せて、ボール球、うーん、振ってきませんか、フォーク、はい、高めストレート外れてボール、ボール球、内への変化球は決まりません、フォーク、ボール入る、入ったな、いい、ちょっとね、アウトロー、ストレート、これ怖い、ボール、外れてますか、ピッチャー決まった、はい、カットボール、どう、はい、外のストレートわずかに外れて、サードバン取ってくれよ。ワンアウトランナー一塁です。打席には4番バッター菊池。フォーク球で。ヒットでランナーを一塁に置いています。めっちゃフォークだな。空振り。入りました。できればゴロを打たせたいんで低めを攻めたいですね。なるほど。さあキャッチャーどこに構えるか。追い込んだ。追い込み、フォーク、ボール、見逃す。インハイじゃなくてアウトハイ、ストレート一球。高めに外れます。インドフォーク、ハイブ、あーボール、インハイツーシーム、ドよっしゃ、外からジェッツ、ジェッツ、ナイス、二塁アウト、一塁転送は1点取られた、1点差、噂は打てねえ、追いかけるドラゴンズの攻撃、バッターは DH 吉田、ドラゴンズ1点ビハインドで迎える最終回、あれ打てな、普通にやらかした、最後の攻撃、なんとしても塁に出ないですよね。ボール、さすがに。まあそうですね。やっぱり意地を見せてもらいたいですよね。この最後の攻撃、ドラマを作れるんでしょうか。おお。流しました。オッケーヒット。三遊間
完璧にダメ。スリーインサイド流しちゃったな。なんか村上さあノーアウト一塁。いやー怖いなこれ。ツーシームがあるのにツーの可能性があるんだよな。ピッチャー答え変えてくれ変えてくれ。さあ誰変えてくれな。藤井君終わった。火の玉ストレート、浮き上がるストレートでしょ。浮き上がるストレートを狙えばいいか。ボールツーシーム浮き上がる。あ、軽く、マジかよ。浮き上がるストレート分かんねえこれタイミング。なるほど、そうですね。わお、あー藤井君打てねえなこれ全く。ボール溜まったファール。ここは釣り球をしっかり見極めたいですね。なるほど、さあバッターは何を待っているか。2時間は無駄すぎだろこれ。おっさ宇宙か入った。逆転なるか。ほら打った。逆転に成功しました。マジか神った。なんでホームラン打てた。あれ何打った。あれスプリット、スプリット打ったな。あうわ目玉ストレート。なんであれスプリット打ってなんかようわからんな本当に。ワンアウトになっています。逆転だ逆転。初球は何から入ってくるか。ボール。初球ボール。ああ怖。うん。あ待ってやばい全く。ああ。火の玉水すぎやろこんな。ドラゴンズ先制を。火の玉で二者凡退してるから次も火の玉来そうだなこれ。ボール。はあ。スレートだった。二球目は何で来るか。ボール。さすがに。こえ。ワンストレート。あ、ボール溜まったんかい。さあ1点差。村上源で後ろ回したか。あーホームランのな可能性がなくからな。変えるかこれ、変えようか。いやってあ気づきた。一旦フォークでやって感じやな。ドラゴンズ1点リードで迎える最終回です。フォーク入ってくるんだよね。下の長が全然ないから入ってくるって。これインコース落としました。入んない。これが3球目入ってくる。打たれる。インサイド落ちました。あー怖い。入りましたファールボールです。あーどうこれやばい。ライトー出た。ナイスオッケー。ライトが取りました。綺麗このままの来てるからな。あ、ピッチャー交代。特能によっては交代だなこれ。原口、どういったの神様がどうか。あ、出た。はい交代。当然ベンチもそれを期待してるでしょうからね。ライマル、頑張れ。ライマル。さあライマルが。さあ来た。オッケーオッケーいいぞ。スプリット。ボール。変化球できました。ツーシーム。さあ、あーやばい。ボール連続あれば一旦高めストレート打ってオッケー。なんかスプリット入るかこれ。入る。あーオッケーショート。あーダメだ。センター前ワンアウト一塁。やばい。これもうこせるか普通に。やばいな。バッターは7番に入っている吉田。ピットでランナーを一塁に置いています。すーすーむー併殺狙いインコースに攻めてきました。ストレートいいシーズバッと投げ込んできました。ツーシームオッケー追い込んだ。もう一球はスプリット押さえてくれ。あライトへ。ここは打ち上げています。ライトライ怖っ。はいツーアウト。はい、ライダー、ライダー。ライダーに、どういうことやな。バッターボックスには代打の。たまらかーアーチストきたな。あ、大丈夫、ここまで。うん、そうですね。まずは何としても同点に持ち込みたいですよね。そうですよね。ここはぜひ決めておきたい。どうしようかな。通信でいっか。ボール球。はい。ストレート外れました。スプリット。全然ボールだ。あーなんかナックルカーブ一旦見せるか。ドロー入んない。スプリット入れ。あやばいファール。スプリット無理。縦スラー一発目。
やばい、ボールじゃない、落ちた、ナイス、最後は内野フライ、オッケー、勝った、ナイス、よかった、フィジカルのスプリットやって、マジでよかった、あれ普通に噛んだ、落ちてきた、来たー、3勝、はい、勝ち星4。